はい、というわけでね、今回ですけどもね、朝の方が僕起きれなくて、とりあえずもう、目覚まし時計あげます。はい。はい。もうちょっと学校があるのでね、まあ朝起きれるように、とりあえず頑張ってで思います。ちょっと待ってください。でも、ノー編集でいきます。すいません。ちょっとノー編集で、まあ、開封動画撮ります。よいしょ。はい。こんな感じで。はい。目覚まし時計ですね。まあ、ここで編集じゃないわ。なんて言うんだろう。これね、設定とか、あ、ここか。ここで、オンできたりとか、って感じですね。はい。もういいや。もうこれで終わるか。では、さよなら、バイバイ。